今日は俺が番長4の勝ち方を教えてやる。まずはやる気がありそうな台、そう岩尾が出てくるような台を選べ。そしたら赤七を揃えたらこうだ。これが男の滝行じゃ。手を離してはならない。ここまでできたら準備完了だ。お手本をお見せしよう。そう焦ることはない。主はきっと目押しが苦手なだけ。ほらね、滝行した皆さんは安心してね。あとは打つ頂上に行ってさらに勝つだけで900枚ぐらいになります。